れでははい。本日は投稿心霊写真いきたいと思います。ありがとうございます。これもまたね、ゼロの動画に対して寄せられた写真の数々、それを紐解いていきたいと思います。わかりました。では二宮さん送っていますので見てください。あ、今日の二宮さん一味違いますね。はい。まず1枚目